人きりの長い夜だった北へ向かう容疑者は俺の中の心のようにしゅしゅり泣いてたそんな時お前がよこした頼りただ一言だけ寂ししてすすってたあんなクリスマス今日の日は揺れているかあんなお前の愛の火はまだ燃えているかいまだ変化しない単語笑い声が消える頃燃えている